添田智義添田智義から1912年10月12日は、明治時代の政治家、自由民権運動家、衆議院議員、武蔵国吉住郡市場村に生まれる、添田智則の長男、1866年上京し、1868年受科柳田貞明に学ぶ。名衆役、古町、村用係を経て、1876年第四区。 学区取締兼委務取締役、1879年吉女軍史上村、菅沢村、矢向村、甲賀、崎村古町となる。同年、自由民権運動家の河合平蔵を知り、吉女軍長の松尾豊財が主催する軍、新牧会幹事を務めた。1889年には、神奈川県会議員に当選し、1893年まで、務めた。他 町田村長、吉珠軍会議員、道議長などを務めた。1902年8月の第7回衆議院議員総選挙では、神奈川県軍部から無所属で出馬し当選。続く第8回総選挙でも当選し、衆議院議員を2期務めた。1910年玉川洪水の際には、東京府、神奈川県町村区域変更に関する請願書を提出し、 1912年4月、府県協会変更の法が施行された。ありがとうございます。